おはようございます。ひろこです。今日も目覚ましヨガ始めていきましょう。今日もテンポ早いバージョンでいきたいと思います。サクサクっといってみましょう。肋骨締めてお尻締めて合掌です。ポジション入れてあげてください。体のセンター感じて自分の体感じましょう。吸って吐きながら手を下ろします。吸いながら頭の上まで持っていきましょう。肩を下ろしますよ。はい、吸って吐きながら順バック、吸いながら戻しましょう。はい、で肩の高さから下までいきましょう。吐きながら吐きながら吐きながらフリップのデックです。はい、吸いながら大きいポーズ一回取ります。背中ですね、背骨ちょっと反ってるのを感じて下ろします。今度は背骨軽いです。はい、ウォークバックリーです。戻しましょう、戻しましょう。後ろに行きましょうですね。その場足踏みしましょう。ちょっとだけでいいです。肩を手の上、垂直に持っていきます。はい、このまま5、4、3、2、1、0と回していきます。5、4、3、2、1。はい、降りましたねと。そしたらポーズのポーズ。吸って吐いて。1年分ぐらいフローになってますので、習慣にはなるかな。朝のラジオ体操の代わりを目指しております。はい、いいです。そうしましたら、立ててダウンワードフェイシングドッグ。体の伸びを感じましょう。はい、いいです。そしたら右足を前に持ってきて、はい、そのままランジから上に上がってウォーリアーから右手前に下ろして三角のポーズ取りましょうかね。トライアングル。これもバランスとか左じゃないわね。オブリスクの伸びを感じてください。はい、そしたらそのままアップします。足の向きを変えます。右足を90度、左足をまっすぐ前180度、そのまま、間違えました、ごめんなさい。そのまま三角のポーズ取ります。視線は親指の方に見ましょう。内ももとかの伸び感じますかね。いいです。そしたら膝を曲げてウォーリアーを取りましょう。取りましたか？ちょっとこれだと行き過ぎない気もするけどいいでしょう。はい。ほんで前まで行って戻してきて足揃えましょう。ダウンワードフェイシングドッグ。肩入れて、はい、いいです。では歩きながら戻していって水を前屈したらそのままはい手アップ。はい吐きながら真ん中まで戻してきて合掌です。はい結構です。今日はちょっとヒップアップも狙いたいなと思うので、今日は後ろのキックいきたいなと思います。片足ですね。片足ずつです。膝曲げて後ろにキックキックやってみましょう。左足スローモー2回、ノーマルスピード4回、右足スローモー2回、ノーマルスピード4回。どうでしょうこれ。準備してください。やってみましょう。左足上げて。1、2、3、4 and 5、6、7、8 1、2、3、4、5、6、7、8 up 1、2、3、4 and 5、6、7、8 up 1、2、3、4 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 5、6、7、
4 5 6 7 8。バランスを取るのなかなか難しいですね。特に朝は難しいです。とりあえず自分の体のバランスを見てみてくださいという感じです。ではまた明日お会いしましょう。バイバイ。